你好、日本の皆さん、こんにちは、トントンです。北京は毎日気温が高くてジメジメと蒸し暑いです。こういう夏の時期ってやっぱり熱中症や夏バテが怖いですよね。本日は夏バテ防止にもなる中国の定番ドリンク酸梅汤を飲みながら夏の思い出トークをしてみたいと思います。トントン、じゃーん。はい、こちら煮込んでるのが今日の主役酸梅汤になります。いい感じになってきました。酸梅汤の正体は薬膳ドリンクで、いろんな生薬を煮込んで作ったものなんです。使用されている生薬は、例えば乌梅、ウバイ、それからチンピ、チェンピ、あとはサンザシなど、いろんな生薬があります。日本では馴染みがないと思いますが、中国ではド定番のドリンクなんですよ。早速飲みたいと思います。綺麗な色、おお。熱いうち飲んでも OK なんですが、今は夏ですからやっぱり冷たいものが欲しいじゃないですか。冷蔵庫で冷やしても構わないんですけれども、もしすぐ飲みたい場合は、まあ、氷で冷やしていけると思います。これ最近流行ってる金属の氷です。見えますか、この綺麗な色が。見た目からしてちょっと味の方は想像できないと思いますね。この酸梅汤は中国のスーパーではいろんな種類のドリンクとして売られてるんですけれども、しかし最近はこの生薬セットでとても流行ってるんですね。いわゆるお家で自分で煮込んでて酸梅汤を楽しめるっていう感じが本格的です。いや、じゃあそろそろ冷やしてありますのでいただきたいと思います。乾杯。うん、酸っぱい、酸っぱくて美味しい夏の味ですね。もう夏だって感じ。この酸っぱさが渋い酸っぱさだと思いますね。ミントとかも入ってるので香りもすごくいい。スッと涼しくなるんですね、体が。ごめんなさい、止まらないです。うん、これが常温でも美味しいですよ。女性が特別な日に当たったら、やっぱり中国では冷たいものを避けている習慣がありますので、常温でも温かい酸梅汤も OK です。いや、美味しい。この中に一切砂糖とか入れてないんですけれども、ほんの程よい甘さも効いてます。この梅からの甘さかと思いますね。美味しい。香りもいいです。もう一杯入れたいと思います。このセットは、これらの生薬がこのパックに入れてて、煮込むだけでできるんですね。この酸っぱさが効きますね、本当に。色が濃いから体に悪そうと思われる方もいるかもしれませんが、実は生薬で、体に潤いを生んでくれたり、消化不良にも効果的だったりするんですよ。特に脂っこい中華の後とか火鍋の後にこれも合うと思います。油を流してくれるんですね。うまい。女性だけでなく男性にも人気な飲み物です。北京の友達から聞いた話で、北京の小学校6年生、それから中学校、高校では、夏の期末試験の前の2週間ぐらいかな、学校から週2回か3回ぐらいの酸梅汤、あるいは綠豆汤が配給される習慣があるそうです。熱中症対策だけでなく、試験前のプレッシャーを緩和する目的もあるそうです。特に進学の受験生クラスなら、毎日酸梅汤が出されると聞きましたね。これが給食に関係なくて、学校側が負担するものになります。
ちなみに私のふるさとは東北の信用ですので、北京に比べたらだいぶ涼しい場所なんですね。学校からそんなものを飲んだこともらったことがなかったです。ちょっと羨ましい気持ちになってきました。私のお家では夏になると必ず水飯と冷麺を食べますね。水飯は水とご飯をかいて、いわゆる炊きたてのご飯に冷たい水を入れてちょっと混ぜて食べるものです。見た目からするとおかゆに似てるかもしれませんが、食感は全然違います。おかゆのトロトロした食感がなくてさっぱりしてますね。どっちかっていうと味のないお茶漬けに似てるかもしれないですね。冷たい方ですね。でも意外と美味しいです。今でも私はたまに暑い日に食べたりしますね。そして冷麺は、信用には朝鮮族の方がたくさん暮らしてるじゃないですか。で、夏になると朝鮮族系のレストランでは冷麺がよく売られます。そう、夏の冷麺にはそのスープが半分凍らせた状態で出されます。かき氷みたいな薄い氷が入ってる感じなんですね。これもさっぱりしてる味です。麺がこう冷たいスープの中に入ってるからより弾力が効いてますので美味しいです。家族全員好きなんですね。ちなみに私にとって夏の一番の楽しみはスイカなんです。食べ方もとても豪快なんです。子供の頃、半分来たスイカを抱えてテレビの前に座ってて、そのまんまスプーンで掘って食べました。最高の組み合わせなんですね。ちょっと再現してみます。ちょっと待ってください。スイカです。そう、こうやって、うん、おいしい。当時のテレビは小さくて熱くて、確かに手動でチャンネルを変えたりしましたね。花の子ルンルンというアニメが放送されてて、スイカを食べながら夢中になって見ました。今思い出しても幸せを感じますね。これとこれで涼しくなりますね。クーラーはいらないです。あ、スパイより酸っぱく感じますね。もちろんこの大きな半分のスイカを食べきれませんよ。後に来てお父さんとお母さんが食べますね。まあ、私が先に掘ったのは真ん中の、種が少ない分だったから、それが親から一人娘の私にの甘いかなと思います。今でもしっかり覚えてます。日本の皆さんは半分のスイカをそのまま食べるって贅沢に思うかもしれませんが、実は中国ではスイカがとても安いです。今の物価にしても1個、例えば4キロぐらいのスイカだと1000円もかからないですね。約500円ぐらいで買えます。なので半分を抱えて食べても OK です。逆に初めて日本にいた私が日本のスイカにびっくりしましたね。その値段がビッグニュースとしてわざわざ国際電話をかけてお母さんに話した覚えがあります。家族全員私と同じく信じられないって。なので日本にいる間は丸ごと1個のスイカを買ったことがなかったと思います。最後、夏の怖い思い出を話してみたいと思います。2017年、仕事で山梨県甲府市に何ヶ月間滞在しました。で、東北出身じゃないですか。しかも日本での留学も北海道だったので寒いところの経験しかなかったんですね。で、甲府市は私にとっては初めての、盆地ですか。とにかくそちらのフルーツは本当に最高に美味しかったのですが、虫も最高に怖かったですね。ある日神社に行って、で、周りの緑の綺麗な環境に惹かれて記念写真を撮りたいなと思って、約10分もかかってないような気がして、めちゃめちゃ虫に刺されましたね。しかもその場で全然気づかなかったんです。確かに小さな黒い虫がいたのですが、でも蓋を見てる蚊じゃなかったので気にせず写真撮りを続けてました。シャワーを浴びた後にかゆみが出て帰ってみたら腫れましたね、すぐ。で、両足だけでも26箇所があって、その晩は本当に辛かったです。で、翌日日本人同僚に行って病院まで連れてもらいました。病院の先生はこれはブヨという虫に刺された
っていう話おっしゃってくれたんですね。塗る薬だけでなく飲む薬まで出されました。もう本当に恐ろしくて忘れられない夏でしたね。トントン、本日はトントントークを長めにお届けしてきましたが、いかがでしたでしょうか。画面の前の皆さんとおしゃべりしてるみたいな感覚でとても新鮮でした。ご清聴ありがとうございました。この三名単はインターネットや日本の中国スーパーなどで簡単に手に入ることができるので、ぜひ気になる方は試してみてください。これからも中国の面白いグルメや食文化などをどんどん紹介していきたいと思いますので、今日は以上で、トントンでした。